Well, Mac, ると安心してご注文いただくことができます。で急にね4000円で治るって言ってきたらここ治りませんとか、追加料金がすいません1万円ですとか、わあなんだこの店っていう、そういう変な印象を抱かれてしまってもやはり事前によろしくないので、分かってますよと、追加料金3000円ですか、大丈夫ですよ、合計7000円でしたらぜひ直してくださいっていうような気持ちいいお取引がお互いできて、また iPhone が壊れた、Android が壊れた、ね、ASUS のタブレット壊れたんでまた AppleMac さんにMac に出そうかなとかね、そういうふうに思っていただけたら非常に嬉しく思っています。で、追加の料金が頂戴してしまう場合というのはですね、まず液晶のガラス画面がびしょびしょになってしまって、液晶をどうしても交換しなければいけない。そういった時は iPhone5 の場合でしたら4000円とか5000円プラス、ガラス画面代のプラスになってしまいます。で例えばですね、アウトカメラがもう水没して壊れてしまってますというような場合には、すいませんアウトカメラのパーツ1500円なんですけどもプラスしてもよろしいでしょうかとか。で一番多いのが、リチウムバッテリー電池、この中の電池が、もう水が端子に当たってしまったことにより完全に放電してしまい、もうバッテリー電池がどうしても使えない。バッテリーを変えたら大丈夫なんですけど、バッテリー代、うちで販売しているバッテリーの代金、1500円、2000円、2000円プラスしてもよろしいでしょうかと。で合わせるとですね、例えば、4000円の水没故障代プラス2000円、6000円となるわけです。で、水没故障でですね、治らない場合っていうのがあったりします。例えばですね、メインロジックボードの基板、機械の部分といいますか、CPU とか、そういった、ロジックボードという基板ですね、基板の損傷によって、例えば Wi-Fi 機能が使えなくなってしまいました、すいませんと。であとはですね、すいませんSIM カードが認識しませんと、SIM なし、SIM がありません、不正な SIM ですなど、SIM カードを挿入しているにもかかわらず、SIM がありませんと表示されてしまって Wi-Fi では使えるんですけどっていうような状態になる可能性もあったりします。基本的にお直し 70%、80% の可能性でお直しすることできるんですけども、いろいろなことがありますので、本当にお出しいただいて1時間2時間ではい治りましたとお直しさせていただければ一番いいんですけども、万が一いろんな状況が考えられますので、事前にお伝えさせていただきます、ね、ひとまずどのように水没修理をしているのかとか、もし参考でご覧になりたい方いらっしゃいましたらば、
動画の続きぜひご覧ください。Apple Mac ご郵送ご来店で水没修理故障修理お受けさせていただきます。復旧する可能性は基本 70%、80%、1週間など1ヶ月など時間が経ってしまった後だと治る可能性 50%、40% 非常に下がってまいります。ぜひお早めにお出しください。では動画の続きどうぞ。
す。